げてものシリーズも最終章に突入か。あくまで千葉、茨城、シリーズが終わるだけで、これからもゲテモノが発掘されたら不定期でやりますよ。さてさて、最終章になんともわかりづらいゲテモノを持ってきました。見た目は普通の初代おにぎりですよね。ロゴがないということは名盤は歩行者用、だな。お、復習できていますね。確かにこのおにぎりは歩行者用、名盤です。じゃあ一体何がおかしいんだ？特におかしいところが見当たらないんだけど。いえいえ、しっかり復習していればすぐにわかるわずですよ。本当に復習した？いや、私がしたのは復習じゃなくて復習だけど。もうめんどくさいので答え発表します。なんとこのおにぎり。もったいぶらずにさっさと。未来が第二世代以降。ハモるな。なんと日差しオンリーで交換されているのです。ガバガバな交換のため、日差しが浮いています。ハモったまま解説を続行するな。ここまで来るとおにぎりって何でもありなんですね。LED 電球に乾燥されているためますますゲテモノ感を感じますね。それにしても点滅がはっきりしていて気持ち悪いですね。うつ主の精神が崩壊し始めたので、ここで一つ私からこの交差点の他の陶器とかを紹介することにしよう。まず、小糸の鉄板だ。青レンズで、まあまあ古い世代だというのがわかる。次に、NS の鉄板シリーズ。250のものと300のものが両方あり、結構見応えがある。うつ主は300の NS 鉄板あまり見たことないらしい。そして、これ。感知器なんだが、なんとしっかりと、感知器、と書かれているではないか。感知器までご丁寧に表示板を取り付ける茨城県、強い。ところで、250と300の設置逆じゃないか。とまあ、ここまでがざっとした交差点の紹介だ。そして、これにてゲテモノシリーズが一段落つく。いずれ、動画以外の写真とかも公開していきたい。それで箱まで終わらせ。また。最後になりますが、これだけ言わせてください。小糸を愛してしまった。これが小糸。